グループの視聴者の皆さん、こんにちは。10月23日にリンゴルフのプロアマを開催します。私たちとぜひ一緒にゴルフをしましょう。10月23日お会いできるのを楽しみにしています。詳細は概要欄をご確認ください。2ラウンド終わってイームパーになってます。これから強行撮影ですが、今日2ラウンド目アーノパーマーいきます。またこの2ラウンド目も頑張ってください。はい、ありがとうございます。さあ14番パー4にやってきました。164ヤード、まあ、風もあるので5番アイアンをチョイスしました。右バンカー奥、バンカーには入ってないよね。奥だよね。右奥、右向いてた、に外してしまいました。右奥にオーバーしてしまいました。横だったらよかったんですが、これはかなり難しいアプローチになると思います。ここはすごく急勾配になってます。さあ谷田ゆりか選手、どのようなアプローチを見せてくれるでしょうか。落としどころはグリーンの手前1メートルぐらいでしょうか。アプローチは難易度非常に高いです。ふわっと上げられるか。ナイスアプローチ。今のはそれで上出来じゃない？超難しかった。今のアプローチ嬉しいです。そう言っていただけて難しかったです。ナイスパー。今のはナイスパーだね。風がかなり強くなってきました。15番パー5。言われた通りの方向にナイスドライバーショットです。かなり風が強い。2クラブが違うような風が出てきています。ちょっと左に引っ掛け気味。ちょっと見えなかった。谷田選手第2打左に引っ掛けてちょっとギクッとしましたが、ラフに残っていました。残り83ヤードアゲンストです。52度で打つそうです。かなりのアゲンストです。ちょっとショート、おーやばい。あれは一応向こうに上がったから向こうからか。残念ながらボールが濡れてしまいました。ここが第5打目になります。さあ谷田選手なんとかボギーでしのぎたい。18番は必ずバーディーが取れる。おー入るか、惜しい。左ドックの池がなみ、水がなみの難しいパー4です。16番ホールです。前方2つのバンカーがターゲットラインです。少々前半と同じように右に出ましたが、右フェアウェイキープで、ナイスショットです。8番アイアン、残り139ヤード。
池越えのセカンドショット、前半は右バンカーからサンディーパーでした。後半は乗せることができるか。ここは右、右手前ラフです、まあ、問題なくパーは取れると思います。ちょっとショートしてしまいましたが、グリーンも使えるのでこの寄せの難易度はそんなに高くないと思います。ゆりか選手ならばパーは10回中 9.5 回ぐらいは取れると思います。約1メートルオーバーしました。ナイスパー。さあ17番パー3、池越えのパー3にやってきました。前半は見事ワンオンバーディーパットでした。入りませんでしたが、このホールも乗っけてしのぎたいところです。ちょっと左気味ですが、見えない、バンカーかな、入っちゃったかもしれない、左バンカーに入ったかもしれません。晩入かと思われましたが、ギリギリ残っていました。残ってはいましたが、グリーンをあまり使えずに、かなり下りのラインなので非常にデリケートなタッチが要求されるアプローチになっています。さあゆりか選手、しのぐことができるか。ああ、やっぱり下りでなかなかボールが止まりません。しかしながら次は上りのラインとなります。ホールからオーバーした分の曲がり具合は見ていると思いますので、なんとかねじ込めればと思います。ちょっとラインを読みしまえてしまいました。ボギーになってしまいました。18番パー5にやってまいりました。短いパー5です。ぜひともバーディーを取りたいところです。よいしょ、フェアウェイド真ん中キープです。今日はかなり強風が吹いているので、2オンは難しいかと思います。セカンドショットです。3番ウッド、ちょっと右に出ていますが問題はないでしょう、はい、残りは6、40ヤードだと思います。さあ18番パー5、46ヤード残っています。瀬ヶ秀も寄せワンバーディーが欲しいところ。お、筋った寄せですが、ちょっと大きいか。本当に少しだけ大きかったぐらいでした。1メートルのバーディーパットです。これは瀬ヶ秀も決めたい。ナイスバーディー。おー、取り戻したね1個。さあ最終変則ですが、1番ホール18ホール目に戻ってきました。トータル1オーバー、なんとかこうバーディーで上がってイーブンに戻したい。うん、よいしょ、素晴らしい、いい感じで振り抜けた。最終1番ホールセカンドショット、残り135ヤード、かなりフォローの風が吹いています。9番アイアン、
お、すじってます、距離だけ。お、フォローでちょっとオーバーですがナイスオンです。え、見事に2オンです。約5メートルの下りのパットが残っています。下りの速さは 60% から 70% でしょうか。さあどう読むか、通算イーブンに戻せるか。あ、スライスラインを読み切れませんでした。80センチ残っております。ちょっと右に出たか、ラインを読み間違えたか、3パットのボギーとなってしまいました。お疲れ様でした。ありがとうございます。